に質問嬉しいわ。キュンキュンするところ、今度君にも教えてあげる。驚愕だったら崩壊してたって友達に言われてたの。悪いことしてなかったのに、どういう意味なのかしら。一人一人にちゃんと向き合える先生かな。あ、ズルはダメよ。勉強なら教えてあげるから。じゃあ、この後先生と二人で授業しましょうね。クーカちゃんが読んでる本、私も読んでみたいわね。あら、意地悪ね。止めてもダメなんだから。そうね。教師と生徒の関係じゃないなら、君と…いけないわ。やっぱり恋愛アドバイザーかしらね。毎晩ストレッチするの。だから私、体が柔らかいのよ。男の子と過ごす誕生日って初めてで緊張しちゃった。今度は君のことをじっくり教えてね。たまには愛の無知も必要かしら。あれ？どうして嬉しそうな顔をするの？しっかり反省してほしいのに。転んじゃった。教師なんだし、もっとしっかりしなくちゃって思うんだけど、まだまだなのよね。こうして男の子と海に来るなんて初めてのことだから、なんだか照れちゃうわ。ねえ、君は今どんな気持ち？あら、先生の愛の無知が欲しくて追い出しちゃったの？いけない子ね。じゃあ、反省してもらおうかしら。